皆さんこんばんは。今日はいびきに悩む皆さんのためにタイプ別のいびきの治療法についてお話ししていきます。いびきがうるさいと家族に何度も言われたことがある。自分ではどうしようもないけど何とかしたいな。そもそもなぜこんなにいびきをかくのかわからない。こんな風に思ったことはありませんか？いびきは本人は自覚はしにくいものですが、周囲はしっかりと聞いています。特に男性は女性の約2倍いびきをかきやすいというデータもあります。でも大丈夫です。いびきの原因や改善法を知れば、静かで快適な眠りを手に入れることができますよ。